山下さん8番を取りました。ちょっとピンが遠くに見えますね。133ヤード、はい、8番。おー、行った。グリーンの真ん中乗った。簡単に乗せやがって。いました。結構両方あるんで、ガッと目指せなくていいと思います。ポテトチップスみたいになってるそうです。マウンドがいくつかあるみたいですね。かなりある。僕にはあんま見えないんだよね。ついわこれ。はい、ボギー。連続パーとなるのでしょうか。いった。おお、連続パーで100切りまで。すごいね。間近です。14番ホールです。コースは割とストレートですが、左に山があるんで右のフェアウェイに向かって打ちたいですね。左引っ掛けると2打目が辛くなりそうです。あ、ちょっと下に入ったけど、まあ、右はね、ミスしても割と安全です。今ちょっと何がいけなかったですかね。もっと左に打とうと思ってたら体ゆっくり回しちゃって、ダフってた感じですか。うん、でも当たりは良かったんじゃないですか、球の、うん、斜めなんでこういく球になるイメージ。ラフが深くてボールが探せません。今日はフェアウェイを外したら終わってます。打てません。プロの試合もこんないっぱい入ってるでしょ。もうちょっと刈り込んでくれると思うんですけど、ちょっとね、今雨が降ったためラフがね枯れなかったんですよね。6個の、お、ありました。プロの試合でももうちょっと刈り込むらしいですが、なんとボールが未だに見つかりません。入りました。ここです。これどうなりますかね。横から取るとこんなにラフが長い。距離は7番だよな。距離は7番。とにかくラフの時は右手に力を入れないことですね。右手に力入れると余計に噛んじゃうので、ワンクラブでもツークラブでも上げて軽く打つことです。左側。うわ、やべえこの芝。どうやって打ちゃいの。軽く軽く。あ、抜けた。ナイスです。今どこ当たったの。ここ塔ですね。先っぽに当たったんですね。多いんですよ、これ多いんですよ。いつも塔に当たるんですよ、うん、アウトサイドから来るかもしれない。アプローチです。難しいの。大丈夫。よいよい、止まる止まる。結果オーライですね。ちょっとクラブ上げすぎかな、あの距離に対して。3分の2、4分の2打つイメージ。半分か、それ2分の1だ。ちょんじゃいかない、ちょんじゃいかないよ。2分の1って言うから2分の1打ったの。2分の1打つイメージ、そこまで打つイメージだよ。今と同じ感じ。入った。おー、
したナイスボギー、うん、よかった、はい、ほっとしています。いつも3パットだからね、3パットの鬼だからね。今日もパット数は数えています。今2でしょ。今2です。フェアウェイ狙うんでしょ。バンカーの左でね、てか距離出てられても大丈夫。グリーンの前のバンカーでかすぎじゃないですか。あれかなりアゴ高いんで難しい。ねえ、さやくささんはフェアウェイ中央を狙うんでしょうか。いや、バンカーの上、バンカーの上、バンカーの上、うんうん、左、あそこにへこんでる左のとこ行けですからね、皆さん。左の木の横ね、はい、はい、バンカーの距離が出る人はバンカーの上行くしかないか、刻むか。わあ、バンカーの上行った。狙い通り。こ、お、お、超えたんだよね。素晴らしいですか。宣言通りですよ。狙えると思いますよ。絶対ラフにある。ね、ラフにある感じですね。いや、ちょっとね、こっち来てくれ。はい、ここはですね、マルハンカップシニアトーナメントが8月5日から行われるんですよ。さっき見た、うん、これですね。だからこの動画が公開される1週間2週間後くらいから始まるんで、ちょうどいい。マルハンカップ太平洋クラブシニア、しかもさ、2日間のトーナメントで賞金総額5000万円って書いてあるから結構でかい。総額5000万円で1位1000万って書いてあった。なんと会員は入場無料。おい、じゃあ行ってくれ。じゃん、お得な前売りチケットは3000円です、うん、皆さんぜひいらっしゃってください。そう、青木功さんとか中島恒之ちゃんが来るんだよ。来るのかな、書いてある。だって本当だ、出場選手すごい豪華です、うん、去年もめっちゃ人来たって。はい、ラフこの深さどうだ。このラフをどう打つのか。ロフトのあるクラブで右手の力を抜いて、でもしっかり見る。足もこんなに埋まります。バンカー1ヤード1ヤード。あのバンカーは顎が高いとキャディーさんが言っていました。これまたすごいラフです。でもね、男性はパワーがあるから出るんですよ。女子はね、ほんと出ない。うわ、すごい。これ何、これ何も考えない、何も考えない。ほら、噛んだ。噛み噛みむずいね。ひっついたよ。いやもうね、いくらなんでも伸び伸びです。最近得意のバンカーショット、顎が立っている。すごいあるけど距離があるからあんま開かず。掛け声ショットも滑ってしまった。52だったね、クラブミス。上がった。片足アプローチの成果は。あ、全然違う。今日でも支配人さんに言ったけど、やっぱりラフが伸びてるとこんな難しいんですね。でも本当に今日全然違う。全然出ないから。だからプロの試合とかでラフ伸ばすってのはこういう意味だったんだね。最後までご視聴いただきありがとうございました。他の動画が気になる方は左の動画をタップ、チャンネル登録は右の登録ボタンをタップしてください。
コメントと高評価もよろしくお願いします。